島根県立大学をお願いします。どうも、大学紹介チャンネルを運営しているセシミンです。今日は島根県立大学について解説します。今回の動画の流れといたしまして、最初に詳細情報を解説した上で、後ほど偏差値について詳しく解説しようと思います。まずは詳細情報、目次はこんな感じ、いつも通りですね。一つ一つ見ていきましょう。一つ目、基本情報といたしまして、所在地島根県となっています。僕ね、出身が鳥取県なんで、島根県については詳しいんですよね。設立年2000年と、かなり新しい大学です。学部はね、こんな感じですね。こちらのちょうど学費偏差値等を見ていきましょう。学生数は1500名弱と、かなり小規模な大学となっています。二つ目、学費について。学費はこんな感じになっています。県内の人とね、県外の人で入学金が違うんですよ。これはね、公立大学ではよくあることですね。県内の進学者だと初年度が723,800円、2年目以降は54万円ぐらいと。県外だと初年度が817,800円、2年目以降が54万円ぐらいと。県外からの進学者の場合は国立大学と学費が同じですね。一方で県内の場合だとかなり安いかなと思います。3つ目、有名人について。有名人はね、0名です。これね、2000年に設立したばかりの大学なので、有名人がいないのは仕方ないですね。4つ目、就職実績について。就職実績として公開されているのは、業種別就職割合と主な就職先です。全体の就職率でいうと 97.9% となっておりまして、業種別就職割合はこんな感じで公開されています。学部数が多い大学なんでね、結構いろんな業界に散らばってますね。また主な就職先についてもこんな感じで、県内の県外に分けて業種別に一部抜粋が公開されています。こちら詳しく知りたい方は、こちらのURL からご覧ください。こちらの URL は概要欄に載せておきます。就職実績全体を通して見た感想といたしましては、結構強いなという印象ですね。この後偏差値について解説するんですけれども、偏差値もはっきり言って低くはないので、就職には結構強い方だなという印象です。次に島根県立大学の偏差値について解説します。偏差値はね、こんな感じになっています。だいたいね、どの学部も50から55ですね。偏差値ランキングでいうと、全766大学中168位、国公立177大学中92位と、上位 30% に入っている大学なので、レベルは比較的高い方だなという印象です。公立大学なんでね、偏差値はそこそこですね。はい、この動画では島根県立大学について解説しました。チャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。次回は東京女子大学について解説します。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは失礼いたします。